皆さんこんにちは。다시チベットディスウェイへようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラクフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は対面での法話を再開しました。ダライラマ法王はオーストラリアの貴人上院議員の逝去に哀悼の意を表しました。中央チベット政権は焼身自殺した著名なチベット人歌手のサワン・ノルブ氏に哀悼の念を表して追悼式を行いました。フリーダムハウスによりますと、チベットは世界で最も自由度の低い国としてランキングされています。第17回チベット国会が2回目の国会を開催して明かしつつあるチベット国内情勢に注意を喚起しました。放棄記念日は63周年を迎えました。3月18日金曜日、チベット暦の現実から15日目にあたるチョトルドジェン人弁祈願大祭が行われました。ダライラマ法王はジャダカ本省丹より短い法話と骨菩提心の儀式を行いました。そこかけめのだ아무 생각에 못 이제 딱제 제비 아니 다가 남살아 혈을 대잖아 디야 다 지난주 로 대부시 쇼 죄송합니다。これは法王にとっては2019年のパンデミック発生以来初の対面での講話となります。ダライラマ法王は親友であるオーストラリアのキンバリ貴人上院議員の突然の逝去に悲しみを表明されました。故上院議員はチベットの人たちの揺るぎない支援者であり友人でもあったと法王は述べました。チベット亡命議会の議長であるケンポ・ソナムテンペル氏は故上院議員が真実と正義の本質的な価値のために献身してきたことに感謝してこの度の悲しい知らせに心から哀悼の意を表しました。またオーストラリアチベット事務所のカルマ審議代表からもお悔やみを申し上げました。中央チベット政権は3月14日月曜日2月末にポタラ宮殿の前で焼身自殺をしたとされる新近の焼身自殺者セワン・ノルブ氏の死を悼み追悼式を開催しました。情報筋によりますと、中国当局から彼の家族に彼の死亡が通知されていますけれども、遺体はまだ引き渡されていないとのことです。ペンバツリン出席大臣は、セワン・ノルブ氏の生涯と焼身自殺の原因について講演を行いました。25歳のアーティストセワン・ノルブ氏は1996年にチベットのナクチュで生まれました。彼はチベット大学に入学してその後音楽に興味を持つようになりました。彼の母方の叔父であるソカルロト・ヤズ氏は世界平和運動を宣言するビデオメッセージを発表し、ポタラ宮殿の周りでデモ行進を行ったとして政治犯として18年間投獄され、現在4年目ですけれどもすでに20年間刑務所で服役しています。セワン・ノルブ氏は156人目のチベット人焼身自殺者です。チベットでは情報の流れを極めて厳しく監視傍受しているため、その事態を把握することが困難になっています。また彼の焼身自殺抗議後の死因も今のところ不明です。
人権監視団体であるフリーダムハウスによりますと、チベットは2年連続で世界一自由度の最も低い国の一つとしてランクされています。政治的権利と市民の自由の観点からすると、チベットはシリアと南スダンに並び100点満点中1点でした。年次報告書である Freedom in the World 2022 The Global Expansion of Freedom in the World で市民の政治的権利や自由度に応じて210の国と地域を格付けしています。チベットは政治的権利においては40点満点中マイナス2点で、中国共産党による権威主義的な統治を浮き彫りになっています。またこれは政府の運営かつ政策においては開放性と透明性がないことも指摘しています。このマイナス評価は中国が意思的にチベットの独自の文化、言語、宗教、そしてアイデンティティを中国と同化させていることを反映しています。市民の自由については6点満点中3点であり、チベット国内におけるチベット人の基本的な人権の悪化傾向を浮き彫りにしています。過去数年間のチベットのスコアが悪いのは、自由で独立したメディアの欠如、個人の宗教的権利の制限、教育制度における政治的な洗脳の横行、そして個人の権利の抑圧などが集約された結果です。この報告書はチベットが過去7年世界一自由度の低い国地域の一つであることを示しており、チベット国内の状況の深刻さを再確認させるものです。第17期チベット亡命会議の2回目の会議が先週月曜日から開始しました。この会議では焼身自殺者事例の増加を考慮して悪化しつつあるチベット国内の深刻な状況に緊急な注意を払うよう市民全体に呼びかけました。チベット亡命議会議長のケンポ・ソナムテンペル氏は冒頭の挨拶では、チベット東部団子地域で大規模な宗教の破壊が増加していることについて取り上げました。またチベットの著名な作家であり講演者でもあるゴシェラビアツ氏が、チベットの環境、宗教、言語、そして文化などの保護かつ促進に対する率直な擁護と活動を行ったとして、秘密裁判で10年の実刑判決を受けたケースについても述べました。国会では公式にもに複数決議案が多数提案されて審議されました。また内閣による説明や立法に関する議論、質疑応答も行われました。このセッションでは内閣の2020から2021年の年次報告書について審議もされました。7つの部門のすべてが報告書を提出して国会議員による答弁と説明のための審査が催されました。第16周年のチベット民族放棄記念日にあたり、3月10日木曜日、多くのチベット人とチベット支援者は各国の街頭でデモを開催して、中国がチベットを不法占拠していることに抗議しました。ベルギーでは350人以上のチベット人やチベット支援者がブリュッセルの中心部にあるヨーロピアンクォーター地区とカルフォールとヨーロッパホテルに集まり、数十人にわたる中国の残虐行為に抗議しました。メキシコのチベット支援団体の一つであるチベット MX はメキシコシティの中国大使館の前で抗議デモを行いました。同団体のメンバーやチベット支援者らはチベットの国旗を掲げ、チベット国内にいるチベット人の自由や人権を求めるスローガンを叫びました。チベット事務局ラテンアメリカのジグメツリン大王は今月9日から14日にかけてメキシコの要人やチベット支援団体と面会して、チベットをめぐるさまざまな課題について話し合いました。中東欧の9カ国のチベット人、チベット支援者
各都市の市庁舎ら法律からは第63周年チベット民族放棄記念日のイベントに参加しました。スイスからスロバキア、チェコ共和国からドイツ、ハンガリーからイタリアまでヨーロッパ諸国に中国による多種多様な弾圧に対するフリーチベット運動と平和的な抵抗活動へのさらなる継続的な支援の声が響き渡りました。オーストリア、ブルガリア、リテンシュタインでも同日記念イベントを開催されました。3月12日土曜日、日本でもチベット人やチベット支援者らは中国大使館の前でチベットでの弾圧をやめろ、フリーチベットと書かれたスローガンを掲げて抗議しました。また同大使館に対して声明文を読み上げて提出しました。チベット事務局ジャネーブの管轄下にある6カ国の1400以上の機関はチベット民族放棄記念日にあたりチベット国旗を掲揚して中国の弾圧に対するフリーチベット運動とその平和的な抵抗を支援する一貫した献身的な姿勢を示しました。この6カ国はスイス、ドイツ、チェコ共和国、イタリア、リテンシュタイン、ハンガリーです。同小国の多くの機関ではチベット国旗ともにウクライナの国旗も掲げて権威主義的な侵略に反対する人々の声に連帯を示し、チベット民族放棄の日を記念しました。英国議会の全政党チベット議員グループ APPGT はチベット協会 UK との共催でチベット民族放棄日の第63周年を記念してロンドンのウェストミンスター寺院のイノセント・ウィクティムス・メモリアルに花輪を捧げました。オックスフォード大学のミニャク・リンポチェが仏教の祈りを捧げて全政党チベット議員グループの議長であるティム・ロートン氏が講演してチベットの平和的な闘争に対する継続的な支援を改めて表明しました。式典にはチベット事務局、NGO フリーチベットのスタッフ、英国内のチベットコミュニティの代表者らが出席しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴ありがとうございました。今週も皆さんにとって良い1週間になりますように。はい。